皆さんこんにちは。会津アースの曽根です。山麓の会津から生分解性バイオプラスチックの量産化に取り組んでいます。水とでんぷんと乳酸菌だけでプラスチックに変わるものを作り続けて世界に広めていきたいと思っています。会津は綺麗な景色も多いです。そんな景色を四季を守りたいと思い、この取り組みを始めています。どうぞよろしくお願いします。